石見神楽を始めて、あの上の子、あの上級生の子とか下級生の子や、あの大人の人とか、それはおじいさんとかおばあさんとかとこう話す機会が増えたと思う。増えた。でどういう場面で話すの？神楽の準備をしてる時とか。ああ、どういう話するの？これをどこに置けばいいですか？じゃあ例えば神楽が終わった後とか、そのどっか行ったりする？その打ち上げとか、ご飯食べに行ったり。たまに。何のことなの？なんか神楽が終わってで何日間か空いて、それでは、あの石見神楽に取り組み始めて、あの世代間の交流、その上の子とか下の人とか、あの大人の方とかと交流する機会増えると思いますか？増えますね。それどういう場面でそう感じます？本番で、はい、練習だったりで準備だったり。そうですね。集めて高齢の方と接する機会はありますか？結構その老人ホームとかも行かせてもらってるんで、その時にまあそんな話すとかはないですけど、まあその年上の方の前で、はい、演じることはあります。そう、演じてる時、あるいは演じた後とかどう思います？その慰問して、はい、慰問して何を感じますか？今日も拍手させていただくので、どう思いますか？こういう若い、自分よりだいぶお若い子たちと接して、どんな気分ですか？どういう気分ですか？どういう気分ですか？若いエネルギーもらって、はい、自分もまだ頑張らなきゃいけない、後半年代でも頑張らなきゃいけない、はい、のもありますね。だけど奥の方行ったら調整時間けど、調整なんとかして、まだ年配の人もまだな、60でも70でもやってる人たくさんいますんで、奥の方行ったら、はい、ほんでそういうのも自分もまあこれ発注しか早いテンポなもんで、まああれだけ自分なりに、まあ、体が痛しい部分もあるけど、まあ、はい、若いもののエネルギーとして頑張ってこう、若い人たちのエネルギーを吸って自分のやる気にもなるってことです。素敵です。だけどそれまではまあ前のところも若い子もおったんだけど、ちょっといろいろ年配もまず自分より年配もおられたもんで、その当時、はいはい、でそこに二十何年間おって、ほんでここに来るまで5、6年はちょっと間があったんですよ、はい、ほんでその時にまだだいぶ年配もおられたんで、はい、ほんで今ここに来たら自分が一番年配のような感じなもんで、ほんで若い子らも頑張ったので、まあ、もう負けると言っちゃいけないんだけど、まあ、それなりに一生懸命エネルギーを持っている。